こんにちは。隙間のリリーです。メレのためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日は、アレコキを取り上げてみました。このメレは、後にカメハメ6世として王位を継ぐことになるウィリアム・チャールス・ルナリロが20歳過ぎの頃に作ったチャントが元になっているメレなんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。オレイピリビイヤ。ビリビっていうのはビリーブ、英語のビリーブのハワイ語意味なんですけれども、ビリビイヤにオレとついているので、信じられないっていう、そんな歌詞で始まってるんですけれども、1番の私の訳をまずご紹介したいと思いますが、全く信じられないことが起こってしまった。それで思わずアリコキの水辺に向かって叫んでしまった私。この気分は山手を濡らす雨の風景そのもの。そう、ヌーアンの方からやってくるあの雨雲に。そんな風に訳してみたんですが、オレイピリビア。信じられない。カヒバイアオアレコキ。カヒっていうのは、カヒエルワのカヒみたいですけど、これは位置という意味ではなくて、カバヒ、場所という意味のハワイ語なんですね。カヒバイで水辺です。アレコキ。アレコキの水辺。アレコキの水辺に向かって叫んでしまったみたいな感じだと思うんですけど、ホコフかウワイウか、イウか山手の網に似てるなっていうのは、おそらく彼の気分じゃないかなと思うんですけれども、ノホマイライヌーアン、ヌーアンの方に迫ってきた、マイラなので、こっちに向かってる感じがするんですよね。急に山手の天気が変わってきて、雨雲が迫ってきて、雨が降ってくるんですね。で、この後、雨に見舞われて、濡れてしまってっていうような歌詞が続くんですけれども、そんな変わりやすい山手の風景に重ね合わせて、彼が信じられないと叫ぶような、彼を取り巻く、状況の変化があったんですね。ルナリドさんっていうのは、お母さんがカメハメハ一世の姪、祖父がカメハメハ一世の腹違いの兄弟っていうような、カメハメハ一世の血筋をしっかり受け継いでいる王族だったんですけれども、彼がまだ物心つくかつかない頃に言い名付けが、決められてたんですね。ビクトリア・カマーマル。彼女もカメハメハ一世の孫という、そんな王族だったんですけれども、その2人の縁談が破談になってしまった。そんな状況の中、ルナリロさんがですね、なんてこったと嘆いて歌ったのがアレコキの元になっているチャントなんです。この後ハワイ語の歌詞をたどってみると、彼がどんな気分でいたのかなっていうことがいろいろ想像されて興味深いんですけれども、最後の歌詞を見てみたいと思います。まず私の訳をご紹介します。あの美しさを見ようじゃないか。そう、マウナアラに花々が咲く光景を、僕の心情を察してほしい。アリコキの水辺に置いてくるしかなかったこの無念さを。ハワイ語を見てみますと、エキロヒアオいかなに、いかなに美しさをエキロヒアオ見ようじゃないかと。ナープアオマウナアラ。その美しさのことを具体的に説明しているところですけれども、マウナアラのナープア、花々の美しさをっていうことなんですが、マウナアラっていうのは地名で、先ほどお話ししたロナリドさんが結婚することになっていたカマーマルさん、ビクトリア・カマーマルさんの、お家があった場所がマウナアラと呼ばれるところだったんですね。なんとなく彼の未練というか、結婚するはずだった彼女に対する思いがこんなところに現れてるなっていう感じなんですけども、はい、名前カプアナカヒバイアオアレコキ。このアレコ
水辺っていうのは昔ノアノにあった、水辺の名前なんですけれども、小さな滝があったようですが、今は存在しない場所なんですね。そんなあれこきなんですけれども、ルナリオさんっていうのは、どっちかいうと文学青年タイプの人だったようで、こういう詩を作ったりするのは得意な方だったんですね。そんなこともあって、あれこきの、ハワイ語っていうのは風景を描写しながらそこに自分の気持ちを重ねていくっていうところがとっても美しかったりするんですね。そんなあたりもじっくりハワイ語をたどりながら、この歌の元になったチャントを作った1850年代のこととされてますけれども、その当時のハワイってどういう状況だったのか、そして、彼のルナリドさんの縁談が、ないことになった破談になったっていうのは、どういうことだったのかなみたいなことも想像しつつ、あれこきの解説をしたいなと思っています。ズーム講座については隙間のリリーのハワイアンソングブック、私のブログの方でご案内しておりますので、よかったらそちらの方も見ていただけたら嬉しいです。メディアのためのハワイ語ミニ講座終わります。